こちらフランスのシャンティ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。バラヌール好スタート。ダンディパレード、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくバラヌール行きました。続いて前へ行くのはミッドナイトアース、さらにはナッツウォード、13番ダンディパレード、その後ろ。では前の方から見てみましょう。バラヌール先手を取りました。すぐ後ろにナッツウォード、富士奇跡、好位をキープ、緑の帽子、ステーシュア、その後ろ。ウィングドラブ、そのうちに続いています。内からはスイートマリー、その外からシャワーリリー、その隣にクロスブレイン、サンセットボイス、すぐ後ろ、その外にキャプテンアカデミー、その隣にオクタゴナル。では前の方からミッドナイトアース、先手を取りました。すぐ後ろにウィングドラブ、好位置をキープしています。富士奇跡、その隣にステーシュア、その外からバラヌール、内からはスイートマリー、その外からダンディパレード、並んで8番キャプテンアカデミー。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭は依然として10番ミッドナイトアース、2番手は富士奇跡、絶好の手応えです。富士奇跡いい位置、鞍上のゴーサインに応えるか。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はバラヌール、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭に立ったバラヌール、バラヌール先頭、2番手はウィングドラブ、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ここで先頭変わりました。先頭は富士奇跡、あと 200m、 一気に後続がやってきた。富士奇跡差を広げる。2番手はウィングドラブ、富士奇跡今ゴールイン、段違いの強さです。富士奇跡1着、2着はウィングドラブ、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。富士奇跡、まさしく日本が世界に誇れる馬です。東京競馬場は今日のメインレースの時間を迎えました。今年もこの府中の長い直線で壮絶な叩き合いが見られそうです。さあ春のマイル王決定戦、 G1 安田記念の発走です。さあ最後は大外枠の LA ウィン、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。藤山健山好スタート、 AP グランプリ、この馬も好スタートを切りました。ルマーニ前に行きそうです。続いて稲妻高王、その隣にエリンバード、その外から道島無敵、その外にハートレイク、緑の帽子、トロットサンダー、いい位置につけました。並んで9番日本ピロプリンス、ワイドバトルすぐ後ろ、その隣にマイシンザン、その横にノーブルソウル、桜千歳王、この馬もこのグループ、その隣にインターマイウェイ、その横にファイナルブリザード、最後方に LA ウィン。これはハイペースです。前の馬には厳しい展開です。ここで藤山健山先頭に変わりました。道島無敵ほとんど差がありません。エンペラージョーンズ3番手、4コーナーをカーブして、さあこれからです。藤山健山先頭、道島無敵先頭、2番手は藤山健山、先頭を捉えるか。やはりトロットサンダー先頭だ。ハートレイクいっぱいになった。さあ先頭に立ったのはトロットサンダー、トロットサンダーさらに突き放します。2番手はハートレイク、トロットサンダー1着、トロットサンダー完勝、トロットサンダー1着、2着はハートレイク、トロットサンダー見事にアジアマイルチャレンジを完全制覇。
アジアマイル王の座につきました。また一頭名馬の誕生です。